こんにちは。 SE 伝説の坂東と申します。いつもありがとうございます。ブログで報告させていただきましたが、キャンペーンとして2月5日から2月20日までリフォーム工事、オール電化工事、太陽光発電工事、エアコン工事をキャンペーンとさせていただいています。お客様からご要望がありまして、2月28日まで、今月いっぱいまで延長させていただきます。ご要望がありましたらよろしくお願いいたします。お待ちしております。ありがとうございました。